お元気ですか？僕趣味です。今日はですね、鶏チャーハンでございます。まだね、冷凍した鶏肉がね、余っちゃいましたからね、それを使ったね、シンプルな、チャーハンでございます。で、この右側の方ですね、こちらですね、こちらです ね、これはですね、ポテトサラダを使ったポテトサラダでございます。まあ一回ね、作ったことありますのでね、説明は割愛とさせていただきます。で、まずこっちですね、このこちらですね、こちらはね、卵スープでございます。ウェーパーを使った卵スープでございます。こちらもね、過去に何度も作っておりますので、説明は割愛とさせていただきます。で、こちらですね、こちらですね、あ、焼酎のサイダー割りでございます。今日はちょっとね、豪華な食事でございます。はい、またね、1週間ね、頑張っていきたいと思います。で、水曜日ですね、2月15日は、なんとかね、プロ野球カードはね、やっていきたいと思います。またね、あれも本当はね、やってみたいなってのが一つあるんですけどね、まだカップラーメンとかね、カップ焼きそばとか、カップ焼きラーメン、あ、ラーメン、カップ、ごめんなさい、カップラーメン、カップ焼きそば、レトルトカレーですね、はい、もうちょっとやりたいなと思いますが、15日は多分ね、プロ野球カードの方をね、優先的に上げていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はいね、雪まつりもね、終わりましてね、あとね、もう半月でね、3月となります。東京の方だとね、もうすぐ春だと思いますけどね、北海道の方はまだまだ寒い冬でございます ね、ね、それでもね、なんとか負けないで、頑張っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せします。ありがとうございました。